今回のエクササイズをすることでお腹、お尻、太ももというところが変わってきます。この3箇所は骨盤がとても関係しています。骨盤の広がり、角度、お尻の筋肉がなくなってしまうと骨盤が正常な位置ではいられなくなってしまいます。今回のエクササイズをすることでその3箇所が変わってきます。一緒にやりましょう。はい、準備してください。まずは気をつけした状態でお尻を締めたり緩めたり繰り返していきます。キュッキュッという感じで締める、緩める、繰り返していきます。そうすることで骨盤を立てることができます。前傾、後傾、前傾、後傾っていうことを繰り返すことで腹筋と脊柱起立筋の筋肉を緩めたり入れたりすることができます。しっかり力強くお尻を締めてください。あと少しです。しっかり胸を張ってお尻を締めていきます。あと5秒です。しっかり最後まで気を抜かないように、はい、休憩します。休憩時間はお水を飲んだり汗を拭いたり自由にしてください。今度はレジスタンスバンドを使います。ない方は見よう見まねで同じ動きをしてください。膝をパカパカしていきます。これは中臀筋と小臀筋を鍛えることができます。この筋肉は骨盤を支えるためにとても大切な筋肉です。大腱子の部分が出ている方や骨盤が下がってお尻の膨らみが下がっている方、そういった方にはここの筋肉を鍛えることが大切です。ゴムがある方はだんだんと引っ張ってください。お尻痛い方は叩いてください。頑張っていきましょう。ここの筋肉弱いとですね、なかなか動かすことが難しいと思います。なんか動かしにくいなって方は筋肉が弱い証拠です。頑張って鍛えましょう。はい、休みます。今度は反対です。バンドがない方はですね、ゆっくり開いてください。上半身はリラックスしてください。このまま寝ちゃダメですよ。はい、スタート。足はしっかり揃えてください。戻すときも気持ちゆっくりめで戻してください。だんだん筋肉に効いてると思います。お尻がだんだん痛くなってると思います。叩いてください。もし効いてるか分かんない方押さえてみてください。しっかり中臀筋が硬くなってると思います。ゴムバンドがあるとですね、すごい効果的にエクササイズができますので、気になる方は説明欄からレジスタンスバンドを見てください。はい、 OK、 休憩です。まあまあ疲れますよね、中臀筋と小臀筋が。この筋肉、歩くときにしっかり使う筋肉なので、鍛えられるとね、歩くときにもカロリー消費できます。で、今度は M 字開脚で膝をパカパカ倒していきます。腰が浮かないように腰をしっかりつけて、内ももを床につける感じで動かしてください。同じ動きを左右に繰り返すことで骨盤の歪みが整います。ですので足の長さが片方違うとか、肩が片方下がっている方とか、そういった場合にこれが効果的です。膝パカパカしていきましょう。腰が浮いちゃいそうな方はですね、無理に太ももを下げなくてもいいです。腰をしっかりつけてから行ってください。少しです。はい、OK。今度は内転筋のストレッチです。しっかり力を緩めて、太ももを閉じるって感じです。足はあんまり開きすぎないようにですね、できるだけピタッと閉じてください。足の裏が離れないように膝をパカパカします。しっかり股関節の筋肉緩めてください。これで内転筋とお尻がストレッチされます。
盤周りをしっかり鍛えて緩めてっていうことを繰り返すことがポイントです。あと5秒。 OK、 休みます。休憩です。じわじわ体が温かくなってると思います。今度は膝を交互にしっかり抱えます。行きましょう。膝を抱えた時に腰がしっかりつくと思います。腰をつけたまま足を伸ばしてください。腰が反れるとお腹が出てですね、骨盤が前傾してしまうので、しっかり腰を床につけた状態で足を伸ばすということを繰り返します。しっかり骨盤を後傾させてください。手前に引き寄せるというよりは斜め上に膝を抱える感じです。腰のストレッチにもなるので反り腰の方はね、おすすめです。はい、OK、 休憩です。今度は足を抱えるんですけども、足を床につけないように行っていきます。ちょっと腰が浮きやすいので注意してください。腰をつけたまま、腰が浮いちゃう方は上体少し起こしてください。ちょっと腹筋が辛いかもしれませんけども、それも効果的になることなので頑張ってください。腹筋辛くなったら1回休憩しても OK です。ですが最後まで続けてください。だんだんと腹筋が辛くなってきた。腰が反れたがってる。だけど腰を反らしちゃダメ。はい、OK、休憩です。今度はお尻を上げたり下げたりします。足は肩幅です。ポイントとしては腰が床につくようにお尻を下げてください。お尻だけついちゃダメです。腰が反れないように背中からゆっくりお尻をつけていく感じです。お尻が先につかないように、腰が反れないようにおへそを引っ込めて腰を丸めたままお尻を下げていきます。背中からゆっくり床についていく感じです。あと5秒です。あと2種目。今度は手を床について膝を交互に動かしていきます。下腹に効く腹筋です。腰が反れないように上体しっかり起こしてください。ちょっと長いので辛いかもしれませんけども、頑張ってください。腰が反れちゃう方は足をしっかり伸ばさなくてもいいです。少し曲げたままでもいいです。ですので腰が浮かないように注意です。あと少しです。残り10秒。頑張っていこう。あと少し。これは腹筋の強さじゃない、根性だ。はい、休憩です。最後は自転車を逆に漕いでいく感じです。頑張っていきましょう。しっかり伸ばして大きく上げます。これが意外と辛いんです。ワンレッグレイズみたいな感じです。下腹にしっかり効いてます。最後の種目です。あと少しです。
り10秒頑張っていきましょう。あと少し。5、4、3、2、1。はい、オッケー。お疲れでした。お疲れ様でした。最後の方は腹筋メニューを使ったので、ちょっとお腹が疲れていると思います。もしお腹が疲れたなって方はですね、このようにお腹をしっかり伸ばしてください。今回のメニューで骨盤の歪み、そして骨盤の角度、骨盤の位置というのが整っていきます。ポイントはお尻を使うということと骨盤を立てるということの組み合わせで骨盤の位置が安定した元に戻りますので、ぜひ見ながら何度も行ってください。頑張った方よかったらグッドボタン、コメントよろしくお願いいたします。今回もご視聴ありがとうございました。